皆さんおはようございます、今日も実況していきます。教科書開いてください。頑張っていきましょう。俺の動画。はい、ということで脱獄ごっこやっていくんですけれども、皆さん最近ハマってるゲームっていうのありますか？僕は今ないんですけど、最近ね、まあこれめっちゃやりたいみたいなゲームがなくて、この間までポケモンユナイトめっちゃやってるって話はしたんですけど、あのポケモンユナイトをね、勝ったらもちろんランク上がるんですけど、負けたら下がっちゃうんですよ。それがちょっと萎えちゃって、最近まあ 2,3 日ぐらいかな、あんまやってなくて、まあちょっとやってるんですけど、そんなめちゃめちゃやってるってわけじゃないんですけど、はい。なのでなんか脱獄ごっことポケモンユナイト以外で面白いゲームあれば、良ければコメントに書いてほしいです。まあやこれ面白いよっていうのでもいいし、ラートさん YouTube でこれの実況してほしいっていうのも、良ければ書いてほしいですね。はい。なおも脱獄ごっこ以外にもね、いろんなゲームやっていきたいと思ってるので、ぜひね、視聴者さんのやってほしいゲームをできたらなと思っております。はい、っていう話をねしているんですけど、あともう一つね話したいことがあって、まあ、ミラティブ配信では一回話したんですけど、9月の毎日投稿の時に、オープニング変えたじゃないですか。これ。このオープニング、実はね、ミラティブ配信で一回話したんだけど、9月の毎日投稿限定のオープニングとして使おうと思ってて、10月に入ったら、前のオープニングに戻そうと思ってたんだけど、チャンネル名をラートゲームズからラートに変えたことによって、前のオープニング使えなくなっちゃったんだよ。もう自業自得みたいな話なんだけど、そう、なので、新しいオープニングを作ろうか、もしくは作ってもらおうかなって思ってて、そう、もしね、まあ、パソコンとかで、高クオリティなオープニング作れる方がいれば作ってほしいんですけど、まあ、僕が作ってももちろんいいんですけど、そう、なんか、意見があれば教えてください。今日視聴者に頼むことしかないんだけど、視聴者の皆さんに頼むことしかないんだけどさ、おすすめのゲームと、オープニングの件に関してちょっとね、意見が欲しいなと思います。なので、ぜひ、今日はたくさんコメントしてください。お願いします。って感じなんですよ。もうぜひね、今日はたくさんコメントしてください。はい。ってことで、本日も脱獄ごっこやってきました。それでは、次回の挨拶のテーマは、こちら。